この動画はストーリーの途中です。最初から見たい場合は概要欄またはチャンネルページの再生リストからご視聴ください。なお、外国語に対応した字幕をつけておりますが、自動翻訳ですので、精度が低いことをご理解ください。それでは、本編をお楽しみください。翌日すぐに秋元氏のところに出向いた。やあ、京介くんおはよう。カウンセリングルームはいつも清潔で、秋元氏はいつもの仏のように微笑んでいる。おはようございます。今日もきっちり1時間でよろしくお願いします。わかってるよ。学園もあるだろうしね。学園は午後から出ることにしていた。さて、前回はどんな話をしていたっけ？僕の生い立ちでしたね。よく覚えているね。はあ。いや、失礼。前回の最後にも君のことを忘れっぽい性格だなんて言ってしまったね。そうでしたか？覚えていませんし、気にもしていませんが。覚えていない。何です？俺は軽く笑う。まさか俺が記憶に関する病気では持っているとでも？いやいや、安心して、君が診察料を払い忘れたことはないよ。それはよかった。なかなか口達者な先生だ。確かに。今回聞いてみたいのはね、京介くん。小豚のようにふっくらとした丸顔が少し迫ってきた。君のお父さんのことなんだ。浅井権蔵ですか？違うという予感はあった。実のお父さんだよ。はあ。直後、胃が染み付けられた。商社の人間でした。うん。借金はありましたが、素晴らしい父親だったと思います。なるほど。それ以上は話すことはありません。目を背けた。亡くなっているのかな？権蔵から聞いてませんか？秋元氏とは権蔵の紹介で知り合った仲だ。何も。じっと見据えてくる。とにかく話題を変えていただけませんか？思い出したくもないんです。決して思い出したくない。いつも鍵をかけている記憶の扉だった。それだけ嫌な出来事があったんだね。秋元さん、別の話題を。まったく。こっちはまともにカウンセリングなんて受けてやるつもりは毛頭ないんだ。ただ、学園の出席日数をごまかせる書類が欲しい。だから金を払って茶碗みたいな会話を続けていればいいんだ。陽介くん、君にやる気がなくても私はいつも本気なんだよ。仕事だからね。まるで心の内を見透かされたよ。遊びじゃないんだよ。ね。その瞬間、人は見かけによらないという通説が頭をよぎった。忘れていた。あなたは、権蔵とお知り合いなんでしたね。小豚が一瞬だけ、これイノシシかなの形相となって俺を睨みつけたのだ。君に何の異常もないというなら、すぐにでも通うのをやめてもらう。重ねて言うが、私だって仕事なんだよ。時間は貴重だ。君ならわかるね。ということは、秋元さんは本気で僕に異常があるのではないかと疑ってるんですね。秋元氏は曖昧に首を振った。結局返事はなかった。まあいいです。うちの父親の話でしたね。名前を聞いてもいいかな？利勝です。あえて名字は言わなかった。当社に勤めていらっしゃったと？山王物産です。へえ。はは、山王物産に勤めているという肩書きだけで、大抵の人は立派だとか高学歴だとかいう印象を持つ。そしてそれは間違ってはいない。じゃあ転勤が多かったんじゃないかな？海外とか行ったかい？いや、僕が物心ついた時はそれほどでもなかったような気がします。確か本社の経理の仕事を任されるようになったとか。そっか。
君はちょっと普通のことは違うから帰国子女なのかと思ったよ。俺は小さく笑って首を振った。ところで君のお父さんは商社に勤めていてどうして借金を？マイホームを建てたかったようです。冗談だった。偏見かもしれないが、山王物産の経理をしていたような方が、マイホームを持つのに消費者金融を頼るとは思えないよ。秋元氏の言う通り、父は借金を返すために闇金にまで手を出していた。騙されたんですよ。騙された。よくある話です。信頼していた友人の連帯保証人になってしまったんです。その時秋元氏が息を飲んだ。ちょっと待ってくれないか。どうやら気づいたようだ。君のお父さんというのは、イフにも似た表情が顔に広がっていた。ひょっとして、その通りです。勝利と言ったね。俺は自分の心が急速に冷えていくのを自覚していた。そう、鮫島勝利ですよ。その後、あっという間に時が過ぎた。秋元氏は何も言わず、ずっと目を閉じていた。退出してようやく気持ちが落ち着いてきた。学園へ向かった。兄さん。はい。登校するとすぐさまカノンにまとわりつかれた。カノンは最近は合宿とやらでずっと学園を休んでいたようだ。聞いて。おう、なんだ。みんなも聞いて。なんすか？何かな？一同の前でえっへんとばかりに胸を張る。のんちゃんね、今度テレビに出るよ。はあ。わあ、すごい。いつ生放送だよ。いつ？ゲスト出演するの。だからいつなの？ 24 時間ぶっ続け生テレビっていう番組だよ。だから俺の話を聞けってよ。聞けよ。まあ。おほー、いいね。あの企画に呼ばれるなんてカノンもビッグになったな。どんなことするの？セントラル街でね、夜中ね、マラソンしてる人にね、応援するんだって。夜中か。ちょうどのんちゃんがいるところがマラソンの休憩地点みたいで、のんちゃんがお水とか渡すの。そうか、人もいっぱい集まるだろうな。人が集まれば金も集まるというもの。偉いぞ、カノン。やったー、兄さんに褒められた。その時、宇佐美がボソリと言った。自分もテレビ経験あるんすよね。あ？本当？嘘に決まってる。なんだよ、うつ系芸人としてお笑い番組にでも出たのか？いえ、アーティストとして。芸人？いわゆる一つの芸人ですね。やっぱり芸人なんじゃねえかよ。まあ私の話はいいじゃないですか。ほー、なるほどね。ウィンドウの、ちょっと100にしたい。お前から降ってきたんだろうが。宇佐美、面白いな。お笑い芸人さんだったんだね。みんなすごいな。私だけ特に目立った活動とかしてないけど、私はそれでいいんです。丸。昼休みはバカ騒ぎをして終わった。下校の時間となって俺は教室を飛び出していた。通話をしながら生徒たちの間を縫うように歩いた。ああ、浅井京介です。今からそちらに向かいますので。山王物産のデベロッパーと話をしなければならない。あまり面を合わせたくないが、地上げがはかどっていない以上、顔を合わせて謝罪しなければならなかった。あ、浅井くん。椿の声が聞こえた。俺は構わず電話を続けていた。ちょっと遅い方がいいですか？ああ、なるほど。私は構いませんが。待ち合わせの時間まで間ができた。
間ができた。そこにタイミングよく椿が言った。浅井くん、ちょっと遊んでいかない？俺は挨拶をして電話を切ると椿に顔を向けた。1時間くらいだったらいいぞ。うん。セントラル街でいいか？うんうん。子供のように従順にうなずいた。昨日のお礼がしたかったんだよ。昨日？ひろあき探してくれたでしょ？え？ああ、そんなことでお礼か。ふふふ、変な浅井くん。俺たちはセントラル街に足を運んだ。夕方のセントラル街はいつも人で溢れている。で、どんなお礼をしてくれるんだ？うん、クラシックの CD とかどうかなと思って。くれるの？何がいいかな？気持ちは嬉しいけど、欲しい CD は全部買ってるから。あ、それもそうだね。浅井くんクラシック通だもんね。マニアだって？マニアじゃねえよ。俺程度がマニアを自称したら、本当のマニアの人に失礼だぞ。すごいな。始まったな。なんかスイッチ入れたな。別にマニアとか言ってないんだけどな。あ、でも待てよ。そろそろあれが出るような。あれ？ちょっと気に入っている演奏家がいてさ、今は活動を休止しちゃったらしいんだけど、とりあえず CD は出てるんだよね。版権を持っている側はクリエイターが活動をやめようがなんだろうが、あの手この手で商品を出し続けるものだ。何の楽器？バイオリンだよ。バイオリンなんだ。バイオリンじゃなくて、バイオリン。バだよ、バ。ごめん。その人のエールが最高でさ。エールって言うと？ G 線上のアリア。マジ泣けるよ。最近になって、鎮魂歌に使われているのもわからんでもない。むしろ俺が鎮魂されたい。G 線上のアリアって鎮魂歌なの？まあそうでもないんだろうけどね。ほら、アメリカで大きなテロがあっただろう？その時にも使われたんだよね。知らなかった。何にせよ楽しみにしてるよ。楽しそうだね。ああ。楽しそうだね。なんで2回言うんだよ。浅井くん、クラシックの話になると生き生きするね。はあ、かもな。浅井くんが楽しそうだとなんだか私も嬉しいよ。そうか。気恥ずかしいことを平気で言うやつだな。とりあえず CD の例はいいよ。そうだな、コーヒーでもおごってくれ。うん。お前ってバイトしてるわけじゃないよな。そうだよ。じゃあ小遣いもらってるのか？椿のおごりで頼んだコーヒーをちらりと見た。うちってそんなに裕福なわけじゃないからね。貯金してるのか？夏休みとお正月にアルバイトしたんだよ。それでなんとかやりくりしてるの。普段はしないんだな。弟を保育園に迎えに行ったりするからね。アルバイトをしてる暇はないかな。なるほど。それでこの前もすぐに帰ったんだな。椿とここに来るのは2度目のような気がする。前はここで少し話をしただけで別れたのだ。今日ももう少ししたら帰るね。ひろあきくんを迎えに行くんだな。椿はうなずいた。俺はそれとなく探りを入れていくことにした。なあ、お前の家って家族多いよな。そうだね、びっくりしたでしょ？家計とかどうなの？結構苦しかったり？どうかな？苦労したことはないけど。俺は神妙な顔をしてみせた。ちょっと知り合いの不動産屋に聞いてみたんだけどな。やっぱりあの辺の土地ってさ、今注目されてるみたいでかなりの値がつくんだってさ。そうらしいね。怒らないで聞いてくれよ。もし立ち退きするんなら、引っ越し代から引っ越し先のマンションの前の家賃まで出すっていう人もいてくれてさ。椿は黙ったままだった。ここはあまり押さない方がいいな。悪い、出ていく気ないんだもんな。心配してくれてるんだよね。
安納物産っていう大きな、商社が絡んでるんだよ。東区の、観光開発は市とも、連携している事業みたいでさ、なかなか断り続けるのも難しいと思うんだ。うちの近くの景色もどんどん変わってるもんね。ご近所さんもかなりいなくなっちゃったみたい。まあ地上げっていうのはほんと聞こえが悪いけどさ、一応みんなが儲かるように考えられてるんだよ。立ち退く人も開発する人もね。スキー場の周りに遊園地とかできたら町の人も喜ぶもんね。とはいえ立ち退きを迫られた家族より開発側の方がずっと儲かるわけだが、ひょっとして大きな目で見たらうちがわがまましてるってことになるのかな。そうまでは言わないけどさ。そういうことなんだよ。でもね、浅井くん。椿の瞳はとても大きい。私はお父さんの意見に従うんだよ。熱情のようなものを感じた。だって家族だもん。揺るぎないむき出しの本音が目の前にあった。お父さんはたとえあの辺でうちだけは取り残されても出ていかないと思うな。私、そういうお父さんを応援したいの。これではたとえ椿を籠絡したとしても無駄だろう。恋人よりも家族を選ぶ。そうか、そこまでお父さんが好きか？大好きだよ。例えばセントラル街で遊びふけている今時の若者の中で、真顔で父親のことを大好きだなどと果たして何人が言えるだろうか。なんかお父さんといい思い出あるのか？思い出？ほら、なんだろう、美談っていうのかな。子供の頃山で遭難しかけたところを必死になって探してもらったとかさ。椿はクスクスと笑った。特にないよ。全然普通だよ。家族でちょっとおしゃれなレストランに食事したり、みんなでリンゴ取ったりしたくらいかな。そんなもんか。美談か。そういうのなくてもお父さんは大好きだよ。椿の何かが気に入らないと思っていたが、それがようやく分かってきた。格好が良すぎるのだ。宇佐美を助けた時もそうだ。友達が友達であるという理由だけで椿は信じる。家族が家族であるという理由だけで椿は信じる。だからこそ俺みたいな人間はこう疑って居心地を悪くする。そんなやつ本当にいるのかねと。ごめん。そろそろ帰らなきゃ。もうそんな時間か。昨日は本当にありがとう。これからもよろしくね。笑顔が鬱陶しいくらいに眩しかった。相手はこれから伺うはずだった山王物産のデベロッパーだった。申し訳ありません。緊急で、外せない用事ができまして、必ず何とかしてみせますので、はい。ひどく気分が悪かった。ほーん。音やっぱなんとかならんかな。すべて音やっぱなんとかならんね。今今日はかなり昼が短い日だった。空が紫がかって、東区の街並みは間もなく夜を迎えようとしていた。日没は最も人間が油断する時刻だという。それは幼い子供とて例外ではないのかもしれない。坊や、こんにちは。魔王は前もって顔につけておいたお面の下からくぐもった声を出した。少年は警戒した様子もなくこちらに歩み寄ってきた。辺りに人気はない。東区の公園近く、錆びれた歩道だった。辺りには市の整備を受けていない欅の木々がうっそうと生い茂っている。雨満別市の中心から離れた地域だけあって、めったに人は通らない。逆にもし人が来ればすぐにでも計画を中止するつもりだった。それぐらい今の魔王の、
格好は目立ちすぎた。わあ、お馬さんだ。少年は魔王がかぶっている馬のお面に関心を抱いたようだ。お馬さん、どうしたの？魔王は少し腰を落として話しかけた。困ってるんだ。道がわからないんだよ。道がわからないの？助けてもらえないかな？間を置かずしてあどけない笑みが少年の顔に広がった。うん、助けるよ。困ってる人は助けなきゃいけないってお姉ちゃんが言ってたんだ。そう、ありがとう。いいお姉ちゃんだね。どこに行きたいの？美輪さんの家に行きたいんだ。美輪？うん、知らないかな。少年の大きな目がクリクリと動いた。美輪って僕のお家だよ。魔王もお面の下で驚いた風に目を丸くした。へえ、案内してもらえないかな？いいよ。人懐っこい少年だった。まだ人を疑うということを知らない。車なんだけど乗ってもらえるかな？魔王は振り返ってあらかじめ止めておいた白いセダンを指さした。お馬さんなのに車なの？小さな首が不思議そうに曲がった。さすがに知らない人の車に乗ってはいけないことぐらい教えられているのか。魔王はさすがに機転を利かせた。お馬さん怪我してるんだ。だから自分の足で歩けないんだ。大丈夫？坊やに案内してもらえればきっと大丈夫だよ。わかった。僕頑張るね。言うや否や車に向かって駆け出した。魔王が鍵を開けるとよじ登るようにして後部座席に乗り込んだ。魔王も少年を押しやるように後部座席に着いた。運転席には別の男が座っていた。日本人ではない。今回の計画のために用意した外国人だった。警察に捕まればすぐさま強制送還になる。しかしそういった不良外国人はこういった犯罪行為において優れた共犯者になり得た。金を払い、やるべきことをやってもらえば、あとは国に帰ってもらうだけ。密航の準備も整えてやっている。日本語もろくにわからないから、こちらの計画を聞かれたとしても心配はない。この運転手から魔王の存在が警察に露見する可能性は皆無と言ってよかった。ドアを閉めた。魔王はそれまで注意深く辺りを観察し、目撃者の有無を確認していた。下手な誘拐犯はまずここでミスる。警察の自撮り捜査は甘いものではない。優秀なデカたちは、足を棒にして歩き、聞き込みを重ね、必ず、目撃者を探し当てる。誘拐の瞬間を人に見られるなど、最初から勝負を捨てているようなものだ。絶対に誰にも見られてはならなかった。通りを歩いていた人はいない。近くに人の住む、家屋はないから、例えば2階のベランダの窓越しから見られていたということもない。魔王は前後左右の状況確認をわずかの時間でやってのけた。出せ。絶対の自信を持ってようやく英語で命じた。車は静かに発進した。ねえ、どこ行くの？僕ん家はあっちだよ。少年が身を乗り出した。魔王の、膝に片手を預け、窓の外を、指さしている。少年の細い首が魔王の目の前にあった。魔王はズボンのポケットから白い布を取り出した。広げて右の手のひらを覆った。中には、布には別にエーテルやクロロフォルムといった類の薬品を染み込ませているわけではない。ひろあきくん。初めて少年の名前を呼んだ。どうしてお馬さんが僕の名前を知って失礼。腕を伸ばした。少年の疑問は最後まで言葉にならなかった。首に狙いをつけた。両側の頸動脈。
親指と中指で雲のような素早さで、覆った。普通は与えないつもりだった。少年が意識を失うまで数秒もかからなかっただろう。失禁することも予想していたが、口に泡を吹かせただけだった。布で拭き取ってやると、あとは穏やかな5歳の寝顔が残った。布を用いたのは、爪の間に少年の細胞が付着することを恐れたからだ。もちろん今夜は念入りに入浴し、着ている服も焼却する。髪の毛一つ証拠を残すつもりはない。これは万に一つ自分が警察の取り調べを受けた場合を想定しての安全策だった。病的なまでの慎重さと言えた。しかし、慎重にことを運ばずして、完全犯罪が成立するはずがない。いい子だ。ぽつりとつぶやいた。夜が訪れていた街灯の光が、車の窓から差し込んで、何の罪もない少年の顔を頼りなく照らしていた。夜10時。少年はひとまず郊外の廃墟に置いてきた。マジか。古ぼけた廃病院だった。そこには地元の人間も近づかない。暴走族やホームレスの類ですら、この季節は寄りつかないということを事前に調べ上げていた。泣いてもわめいても人は来ない。誘拐犯にとっては絶好の施設だった。当然逃げ出せないよう厳重に戸締まりはしてきた。少年を閉じ込めた部屋の、扉の外にストッパーをかませ、中からは開けられないようにした。部屋の中には毛布3枚と水と食料を十分な量用意しておいた。ストーブを焚いて暖も整えている。そんな優しい誘拐犯がおるかい。今後ある程度世話をしてやる必要があるが、少しぐらい面倒を見なくても死ぬことはないだろう。まあ目的は殺すことではないから誘拐としては正しいんか。顔見られてないし。魔王は次の準備として南区の住宅街を訪れていた。静まり返った高級住宅地を一人で歩いている。誘拐犯の目的は身代金を、略奪することである。強奪か知らんけど。魔王はすでにおおよその作戦を考え上げていた。今、現地を下見して作戦の不備を確認する段階に入っていた。おおむね問題はなさそうだ。満足し駅へ向かって足を運んだ。あまり長居をしていると不審者と間違われる。南区は富裕層の住む町だ。警察の巡回も多いことだろう。不意に空から声が降ってきた。浅井くん？思わず見上げた。敷地の広い家の3階。バルコニーの柵から身を乗り出すようにして一人の少女が顔を出していた。とっさに家の表札を見た。白鳥。はあ、ここで来るか。白鳥建設の社長の家だ。自由ヶ崎学園の理事にも就任している。こんな時間に何をしているの？少女の表情までは見えないが、声には敵意のような圧迫感があった。魔王は瞬時の選択を迫られた。すなわち何か声を返すべきか、それとも無視して立ち去るべきか。一瞬の逡巡の後、魔王はうつむいて答えた。誰かと間違えていないか？それだけ言って歩き出した。ちょっと待ちなさい。声が無人の街に響いた。人が集まってきては困る。足早に白鳥家を離れた。浅井。その名を耳にして魔王の心はどす黒く沈んでいった。ひどい頭痛が襲ってきた。地下鉄を降りてオフィス街に出ても心は晴れなかった。暗い胸中の中は、霜が降りたように凍りついている。浅井ではない。何これ、許せなかった。浅井権蔵は母を追い詰めたのだ。借金に苦しむ家族に鬼のような責め苦を味わわせたのだ。
魔王は何度も心に言い聞かせた。俺は、鮫島利勝の息子なのだと。浅井と名乗っている誰かを殺してやりたい気分になった。魔王とすれ違う人々は目を伏せ、慌てて道を譲っていた。父のことを思い出す。誰もが鮫島利勝と言って眉を潜める父のこと。魔王は、父の前で無念を晴らすと誓った。そのため血の滲むような準備をしてきた。誰にも邪魔はさせない。警察であろうと暴力団であろうとたった一人の勇者であろうと容赦はしない。見つかるものか。もう自分は無力な小僧ではない。実力を、金を手に入れた。それが証拠に、誰も気づいていない。まだ誰も知らない。俺こそが魔王だということに。俺は夜空を見上げる。戦いの時は来た。腕を伸ばす。高く高く月を握りつぶすかのように。脳内に響く頭痛は未だに治らない。まるで俺の中にもう一人の人格でもいて、そいつが邪魔でもしているようだ。けれど、頭痛を抑える術はある。復讐の計画を練るのだ。戦い、奪い、勝利する。そうすれば、すがすがしい気分になれる。今はまず当面の身代金誘拐を成功させることだ。完璧と思われる計画を慎重すぎるほど慎重に練り上げた。あとはそれを躊躇せず、大胆に実行するだけ。俺はすぐさま携帯電話の番号を押した。今はもう深夜0時。普通の家なら寝ていてもおかしくはない時間帯だ。3度目のコールの後、静かに通話がつながった。はい、三輪です。普通の精神状態ではないことが声で分かった。もしもし、どちら様ですか？椿が必死なのは無論、こんな時間になっても弟が帰ってきてないからだ。泣いているのかもしれない。俺は何の罪もない家族を地獄に叩き落としているのだ。まさに魔王の、所業ではないか。今にもわめき出しそうな椿に対して俺は声色を選びゆっくりと言い放った。子供は預かった。子供の命が欲しければ私の指示に従え。月並みだが警察には連絡するな。